や、そう思ってなんか、どうするって言われる。バイクに行ったのかな、どうするって言ったで。どこに来る？確かに。いつでも押してきてるよ。これでもめっちゃ判断してる。なんかどうなんですか？なってる。大丈夫だよ。水通ってるから。開けたら。あ、でもバッテリーがちょっと。あ、バッテリーがしょうがない。でもアンプもバッテリーが吹いてね。いや吹いてない。これすげえ水回るから。水がいいよ。あれだけずっとやってりゃバッテリーが少しは焼けるよ。いいね、早いです。一回小さい、もう一回買ってくれって2月小学校の頃知ってたの？たまたま築地公園通りかかって。